肌をね一気に排除して。最近本当に急に暑くなってクーラーつけないと寝れなくなってしまった。ちょっと髪の低いんだけど。こうやって排除していく。なんか手をねこう作って、乳液はこちら。そしたらコンタクト入れます。もう怖くてできないよ。準備があるね。次はこちら、ラ・ロッシュポーゼ UV イデア XL プロテクショントーンアップ日焼け止め乳液と化粧下地で、これは PA が50なので夏にとてもいい下地です。これはトーンアップ効果がすごくて、肌をね一気に明るく綺麗にしてくれるのでおすすめです。こんな感じやで。はい、そしたらコンシーラーがキャンメイクのカラーミキシングコンシーラーの C11 って書いてあるやつ。ここがちょっとピンク色っぽい色で、これがここのピンク色っぽいやつを使っていきます。クマを隠すように。あとは鼻、ニキビ跡だよ。なんか私さ、こことここにさ対照的にニキビできるんだけど、何これをぼかしていく。トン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 、アテンションプリーズ。やっぱさ、キャンメイクはさ侮れないねってちょっと思います。だってこれめちゃめちゃいいんだもん。ディオールのスノーパーフェクトライトクッションの C03 番、逆や。その SPF が50で、あとほとんど美容成分でできてるらしいので、すごく肌に良いです。普通のタイプとハイカバータイプがあるらしくて、私はハイカバータイプを選びました。本当に美容成分がたっぷり入ってるので、すごい肌にいいのと肌が綺麗になるのでとてもおすすめです。まあちょっと高いけどね。キャンメイクのシークレットビューティープーダーの01番。おー、めっちゃ粉が飛んでるよ。つけまーす。のせまーす。ポンポンポン、眉毛描いていくね。キャンメイクのミックスアイブロウ05番。こうやっては前に進むんだけど、これはすごいいいです。あのマシュマロなんとかパウダーの方あるじゃないですか、大人気な。それより私はもうこっちをおすすめしたい。お泊まりメイクとか、あのナチュラルめの薄付きメイクとかにはすごいあのおすすめです。しかも安いしね、学生の子とかにもおすすめしたい。これはてかもう本当に見えないから何でもいいと思っちゃうんだけど、ダメかな。こことここの真ん中を取ってやってる。中の色がこんな感じで、少し色がつくぐらいのリップだけど、なんか全然減らないから、なんか不思議。 OK。 そう、シーセンがさ、あの毎日飲んでたらね、なんか目覚めが良くなる。あ、それはそう。なんかね、頭がすっきりして、で心なしかやっぱ肌もさなんか綺麗になってきたんだよね。なんかシーセンってすごくない？透明になりたいよね、私たちって。あ、サナエクセルリアルクローズシャドウのピンクモヘアです。明
るい色をまずアイホール全体にのせます。やります。こんな感じね。アサナのこのアイシャドウってすごい色が綺麗ですよね。でこのピンク隣の桜みたいな色をとって寄ってくれー。寄りすぎ寄りすぎ。さっき塗った半分ぐらいかな。さっき塗った半分ぐらいに。こっちの白を涙袋に入れます。こんな感じ。そうそういつもすぐそばにある譲れないよ誰も邪魔できない。あ、こっちのピンクと白を一緒に混ぜて、You are my soul, so いつもすぐそばにある譲れないよピンクをと、あのこの際のところマスカラのお時間です。グググググ。てか私って独り言うるさくない？で、ナヤナニのマスカラです。ブラックよりね、ブラウンのマスカラの方が好きですな。なんかさ、優しくも強くもなる気がする。こんな感じ。せーの、まこです。そしたらリップがトーンペタルリップ&チークの08番。ねえみんな見て、この色めちゃめちゃ可愛いから見てほしい。こう内側から血色がじわって出るようなすごい可愛いピンクなんですよ。これ良くない？良くない？これよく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 ない？これでね、これチークも使えるから、チークもここら辺じわっと。というかね、ここのメーカーのコスメがすごくおしゃれで、なんかデザイン性があってすごい良かった。気になった方はぜひ見てみてください。みんななんか好きそう。アイライン引いてこう。もしかしてエアコンの音うるさいかな。大丈夫かな。ってことで、おっす、もう着替えてきちゃった。アイロンをやっていこう。ストーリーでもそうなんだけどさ、インスタとかツイッターとかさ、元気とか最近どうとかよく聞いちゃう。でもさ、みんなそれで返してくれるじゃん。だから構ってほしいだけ。ヘアアレンジができないから大体ストレートで終わる。最近これにしました。皆さん見てくれてありがとうございます。一緒に準備はできたかな。今日も一日頑張りましょう。バイバイ。バイバイ。